もありましたけれども、ハワイのねメビックのセミナーが始まっています。祝福のためにお祈りしてほしいと思うんですけども、私がねアメリカに行った時に、びっくりしたことがいくつかあったんですけども、一つはマクドナルドにね行った時にサイズを聞かれるじゃないですか。 S サイズかM サイズか L サイズかね。でS サイズを頼んで出てきたらね、日本の L サイズだったっていうね、だから L サイズとか、ウルトララージみたいなのあったらね、もう本当バケツみたいなのが出てくるので、誰が飲むんだっていうのがね、出てきたのを驚きました。でもう一つはね、驚いたっていうか、自分で入れるんですよ、ね、ジュースとかをね、こう紙コップを渡されて、で飲んでこう見てると、飲み終わってね空になったのをまた入れてる不届きなやつがいるわけですよ、ね、一応自分で入れるようなセリフだからね、けしからんやつだなと思っていて、ある時アメリカの友達に「いやマクドナルドとかでこう自分がね注文して飲んだ空のやつをこうまた首にいってる、ああいう悪いやつってダメだよね」って言ったらね、笑うんですよ。何おかしいのって言ったら、あれはおかわり自由なんだと。なんかこっそりやってるなと思ったら、実は堂々とやってたっていうね。いや、そしたら S サイズで頼んで何回も入れればいいじゃんって私なんか思ったんですけど、なんかお持ち帰り用とかなんかいろいろ理由があるみたいですけども、おかわり自由だったってことで、それが私も堂々とね、今までやっちゃいけないと思ってましたけどね、何回も S サイズで何回もおかわりして、飲んでましたけども、天国に行ってもね驚くことが、あるんですね。今日の御言葉一緒に読んでみましょう。3、はい。人々は東からも西からもまた南からも北からも来て、神の国で食卓に着きます。ルカ13の29。今日の、ね、スペシャルメニューでは食事に着きますって書いてありましたけども、食卓が正解ですね。意味としては食事ですけどね。今日の御言葉からですね、天国でびっくりする3つのことについて、今日お話ししたいと思っています。天国に行ったら驚くこと、びっくりする、と思うようなこと、3つあります。1つ目に、天国に行ってびっくりすることは何かというと、いないと思っていた人がいるってことです。あんた来てたのっていうびっくり、驚きがあるんですね。イエス様の時代ですね、ユダヤ人という人たちがいたんですが、その人たちは自分たちだけが天国に入れると思っていました。そしてユダヤ人以外の外国人ね、当然日本人もそうですけどもは天国には入れないと思っていた。ところがイエス様はそれは間違いなんだと言ったわけです。つまり世界中の人、ユダヤ人だけじゃない世界中の人が救われる人、天国に入る人がいる場所なんだと言ったんですね。人々は東からも西からもまた南からも北からも、これは世界中に天国に入れる人がいるんだ。神の国で、食卓に着く、パーティーに出ることのできる人、天国のパーティーに参加できる人がいるんだと言ったわけです。どんな人でも天国に入るチャンスが与えられているんですね。ですから私たちが思いがけない人、この人はいないと思っていた人がいるという驚きがあるわけです。昨日ですね、運動会で小学校の、運動会がありまして、私を見に行ったんですが、ある学年の競技で借り人競争っていうのがありました。でこれは3年生か6年生かな、とにかく、走っていって、お題が出るわけです、ね、そして例えば、赤い服を着ている人、ね、元気な小学1年生、2つお題が出てですね、その走ったペアが、その2つそれぞれですね、探してで一緒に走ってゴールするっていう競技だったんですね。で、何回かやっていって最後ですね、のお題がね、イケメンのお父さんと長袖を着ている人、私メビックのジャージ長袖着てたのでどっちでも OK なのでね、イケメンの長袖着てるお父さんでもいいかなと思って出たんですけども、誰も私のところに来なくてですね、結局私はゴールできなかったんですが、こういう競技だとゴールするのは決められて限定されてるわけですね。そういうお題に合った人でなければいけないわけです。でも天国は違うんですね。
人種や年齢や性別職業に関係ない、ね、何人であっても、ね、日本人であっても中国人であっても韓国人であってもアフリカ人であってもアメリカ人であっても、天国に入るチャンスは与えられている、ね、年齢がどうであっても、ね、皆さんが平成生まれだろうが昭和生まれだろうが大正生まれだろうが明治生まれだろうが関係ない。昨日ねスペシャルメディックの教師会でねちょっとそんな話が出て、平成生まれの人どのぐらいいるのって聞いたらもう半分近く平成なんですよ。でって言ったの昭和の人たちねだんだん平成に乗っ取られるなって悔しいからね、そのうち平成も違うのになるんだよとかね言ってた先生いますよ。そうなると昭和はもっと前になるんですからねでも関係ないんですね。あなたが若かろうが昔若かろうが関係ないんですね。天国に入るチャンスは年齢に関係なく与えられています、ね、性別も関係ありません。男性だろうが女性だろうが天国に入ることができます。職業も関係ありません。社長であろうが、学生であろうが、無職であろうが関係ないわけですね。先日ね銀行にちょっとお話ししたんで、うちの教会のその、職種をちょっと教えてほしいと、ね、どういう人たちがいるんだと、僕はね大きい借りをしようという中で銀行もそこは気になったでしょうね。どのぐらい社長がいるんだろうか、ね、どのぐらい金持ちがいるんだろうか、というのはね、で私もまあ、調べましたらね、学生主婦ちょっと公務員みたいなね、感じです。関係ないです、皆さんの職業はね。実は今私ルカの福音書を学んでいますけれども、ルカの福音書のテーマの一つは全人類のための救いということです。イエス様は全ての人の救い主としてこの世界に来られたんだ。どんな人でも救われるんだ、どんな人でも天国に入ることができるんだということが実は一つの大きなテーマになっています。ですからこの当時、この人は天国に入れないだろう、行けないだろう、神様の祝福幸せはもらえないだろうという人たちが実はたくさん出てきているんです。例えば羊飼い、っていうのは、まあ、職業的に神様の祝福はもらえない人たちと思われていました。でも一番最初にイエス様の誕生、クリスマスのニュースを聞いたのは誰だったか、羊飼いでしたね。それがこのルカの福音書に載ってるんですよね。また、この当時は女性は神様の祝福を受けられない、男性は受けるけども女性はというような、思いを持っていました。でもこのルカの福音書にはたくさんの女性が出てきます。何週間か前にね、腰の曲がった女の人がね、イエス様見つけて、その人の腰を治されて、この人もアブラハムの娘なのですから、この人も神様の祝福を受けることができる、救われる天国に入ることができる人なんだと言った記事がありました。あれもこのルカの福音書にしか載っていない記事です。それ以外にもイエス様を、助けて、ね、経済的にサポートしたのは女性だったんだよっていうのが実はこのルカの福音書に載っているわけですね。それから酒税金取りもね嫌われていました。もう裏切り者だと思われていた。だからあいつは絶対天国に入れないと思われていた人たちでした。でもこれから読んでいくと分かるように、ザーカイというね、酒税人がイエス様によって救われたことが書いてあります。それもルカの福音書に載っていますね。イエス様が十字架にかかった時に両脇に強盗が十字架にかかっていました。でそれは他の、福音書にも書いてあるんですけども、そのうちの片っぽがイエス様を信じて救われた、ね、イエス様はあなたは今日天国に行っています、パラダイスに行っていますと言った、その出来事が載っている実はルカの福音書なんですね。ルカの福音書はそういういろんな出来事を通して、この人は救われるのが難しい、天国に入れないんじゃないかという人も、そうじゃないんだ、救われることができるんだ、天国に入ることができるんだということを私たちに教えてくれています。この中にもね、この人は救われるの難しい、イエス様信じないんじゃないだろうかって思われていたけども、今ここに座っている人何人かいますよね。もう教会来た時すっごい態度悪かった人とかね、私は絶対洗礼を受けませんって言い放っていた人とかね、いるでしょ。いや手を挙げろとは言いませんよでもイエスを信じることができた、今これで礼拝することができるようになっている。この人は難しいと思う人でも神様は救うことができるんです。
神様はその人がイエス様を信じるように助けることができるんです。もしかしたら皆さんの中に、いや教会に誘ってるんだけど、あるいはイエス様のことを話したんだけど、なかなかうまくできない、いや失敗してしまった、だから私のせいでこの人イエス様を信じれなくなったんじゃないだろうかってね、こう思ってしまうようなこともあるかもしれません。でもそれも関係ない。あなたが失敗しようがうまくいかなかったと思うことであったとしても、そういう人であったとしても、神様はその人を救うことができるんです。ラジオ伝道をねしている高原先生という先生がいるんですが、この先生が、ね、高校生の時からイエス様を信じたんですよ。で、イエス様に救われて、そして天国に入れるようになって嬉しいと思って、友達にこれ話そうと思ってね、友達に、待ち合わせをして話して、イエス様いいんだよ、イエス様だ。でも初めてだからなかなかうまく伝えることができない。でその友達もね、そうだイエス様いいね、でもね実は僕もね、違う宗教を信じてるんだ、それもいいんだ、イエス様もいいけどこれもいいんだ。でもその高原先生はね、いやそうじゃない、イエス様だけなんだって言いたいんだけどうまく言えなかった。でどうしようかなって考えたら、その友達がなんか手かざししてたっていうね。でやめてくれみたいなことで、結局その友達はアメリカに留学するっていうことで、それっきりになってしまったんですけども、あの時もっとうまく話しておけばよかったな、もっとちゃんと、練習しておけばうまく伝えることができたかもしれない、その人がイエス様を信じることができたかもしれないって、とってもがっかりして落ち込んでいたそうです。でもそれから、何年か経ってですね、手紙が届いた。アメリカから手紙が届いた。その友達だったんですよ。でその友達がアメリカにいる間に、実はひょんなことからお寿司食べれるっていうことでなんか教会に行ったらしいんで、なんかうちみたいな教会ですよね。でそこで聖書の話を聞いて、イエス様だけが本当の救い主なんだっていうことが分かって、イエス様を信じた。そして天国に入れるようになった。でその時に一生懸命自分にイエス様のことを話してくれたその高原君のことをね思い出して、実は君があの時一生懸命話してくれたことは無駄じゃなかった、そのことがあったから僕はイエス様を信じることができたんだというお礼の手紙だったというんですね。そういうことが天国で起こるんです。高原先生の場合はこの世界に生きてる間にね、自分がしたことは無駄じゃなかったんだって分かりましたけども、この地上で私が生きてる間に全部が分かるとは限りません。でも天国に行った時に、私が失敗した、うまく伝えれなかったと思っていた人が実は天国に来ていた。いやあのことがあったから、それからこういうことがあって私はイエス様を信じて天国に来れたんですよということが起こるわけです。だから私たちの側で勝手に決めつけちゃいけない。この人は、救われると、この人は天国行けるとか、この人はもうダメだとかって私は決めちゃいけない。神様にはその人を救う力がある。世界中のどんな人であっても神様は天国に入れることのできるお方なんだということが今日の御言葉の意味です。皆様が天国に行った時にね、あんた天国来てたの、イエス様信じないでね、死んだと思ってたのにって言ったらね、いや実は死ぬ直前まで信じてなかったんです。でも死ぬ直前にあなたが言ってくれたことを思い出して、イエス様信じようと思ったらギリギリセーフで天国入りましたっていう人もいるかもしれないわけですよ。だから私の方で勝手に決めてしまわない。私のすることは周りの人がイエス様を信じることができるように、神の国の食卓に一緒に行くことができるようにお祈りするということです。そして伝え続ける、誘い続ける、語り続けるということです。天国でまずびっくりすることは、いないと思っていた人、来ていないと思っていた人が天国に来ているという驚きです。2番目に天国での驚き、天国でびっくりすることは何かというと、いると思っていた人がいないというびっくりですね。あの人来てると思ったのにいないわっていうね、びっくりもあるんですね。さっきも言ったように、ユダヤ人という人たちはね、ユダヤ人は自動的に天国に行けると思っていました、ね、選ばれた神、よく選民という言葉がありますが、神様に選ばれた民族だから自分たちは自動的に天国に入れるんだと思っていたんですが、それは実は大きな勘違いだったんですね。
実は確かにイスラエルユダヤ人というのは神様に選ばれた人たちなんですが、何のために選ばれたかというと、世界の人に救いが届くようにするために選ばれていただけであって、彼らだけが天国に入れるという意味で選ばれていたんじゃないんです。その、先に天国の体験ができるようにって選ばれていただけで、彼らだけではなかった。でもそれを勘違いして、いや自分たちだけで他の人は天国に入れないんだと思っていた。だからユダヤ人であったとしても、イエス様を信じなかったら天国に入れないんです。今日の聖書の言葉にも、全世界から、人は集まってくる、天国に入る人は全世界にいると書いていますが、全世界の人が全員ではないんです。どんな人が天国に入ることができるのか。何人だからという人種で決まりません。それは先週の御言葉ですね。先週の御言葉覚えてますか。3、はい、努力して、はい、狭い門から入る。つまり狭い門というのはイエス様です。イエス様を信じる人が天国に入るんです。入るんですね。イエス様だけが門なので狭い門なんですよね。これしかないから。それがこの狭いという意味です。ですから私たちもそこをね、はっきりしなきゃいけない。イエス様を自分の救い主として信じているか受け入れているかということが、あなたが神の国で食卓に着くことができるかどうかのポイントなんです。ですからユダヤ人のようにね、いやユダヤ人だから自動的にっていうような考え方をもしかしたら私たち持ってるかもしれない。例えば教会に来ているから、礼拝に出ているから、奉仕をしているから、熱心だから、献金をしているから天国に入れると思っていたら、実はそれは間違いです。もちろんそれは大切なことなんですよ。でもそれはあくまでイエス様の死で救われたから礼拝に来るんです。イエス様によって救われて天国に行けるから感謝で奉仕をするんです。それらは救われた天国に入る人の結果であって、それが条件ではないのです。だってね、ここに来て礼拝座るのは別に信じてなくても座れるんだよね。その道歩いてる人ちょっと来てって座ってとりあえず座って礼拝には出れるわけですよ、ね、教会の掃除だってそうですよね。ハウスクリーニング一緒に頼めばやってくれるわけですよ。教会きれいに掃除して、私たちよりも多分きれいに掃除してくれる。形だけならある意味誰でもできるんです。大切なのは私たちが狭い門として来てくださったイエス様を信じているかどうか。信仰年数も関係ありません。もちろん長い方がいいですよ。でも長いからといってじゃあ天国に入れるか、その人がイエス様を信じてなければ入れないんです、ね、親がクリスチャンだから、ね、おばあちゃんがクリスチャンだから、いやうちは代々、もうクリスチャンの家系なんです。それも関係あります。洗礼を受けていることも実はあなたが天国に入ることの保証にはならないんです。レフトビハインドっていう映画がね、前ありました。イエス様がもう一度来られる時に、イエス様を信じている人は天国に上げられるけども、そうじゃない人は残されるってね、これから起こることですけども、それを題材にした映画なんですね。いくつかあるんですが、この前ニコラス・ケイジがね、出演するそういうレフトビハインドっていうのもあったんですけども、そこでね、急にみんないなくなるわけですよ、イエス様を信じている人がね。天国に行くわけですよ。で大変なことだって、ある人が教会にいたらね、牧師がそこにいたら、牧師先生あなた行ってないんですか言ったらね、牧師先生毎週聖書の話をしてたんだけど信じないで話してた。だから牧師になってるっていうことも天国に行く保証じゃないんです。基本的に OK だと思ってるんですよ、私はね。でも牧師の中にも聖書のことを信じない牧師もいる。牧師という肩書きだけは持っているけども、聖書のことは知っているけども、そのことを本当には信じてない人も実はいるんですよ。何が大事なのか、それは狭い門であるイエス様を信じているかどうか、これだけなんです。あの人天国来てないのすごいいい人だったのに、みんなから慕われて優しくてね、
誰からもあの人はいい人だって言われてたのにっていう人も天国に来ていないことがあるんです。なぜですか？そのいい人かどうかという基準は人の基準ではなくて神様の基準だからです。神様の基準に立った時に私たちは誰一人いい人だということはできないからです。神様の基準は悪いことを全くしたことのない人、そして神様の基準に従って良い生き方をした人が良い人なんです。その基準に照らしたら誰もいい人だということはできない、天国に入ることはできない。ただイエス様というお方を信じ、イエス様というお方のおかげで天国に入ることができるんだということです。今日皆さんはこの礼拝に来ています。それは素晴らしいことです。感謝のことです。でも今日もう一度確認してほしいんです。あなたはイエス・キリストを信じていますか？あなたはイエス様を自分の救い主として受け入れていますか？ただ楽しいから来ていますか？自分の知り合いが来ているから来ていますか？それであってはあなたは天国に入ることはできないのです。この天国の門は閉じる時が来ます。だから今のうちに、入れるうちに信じておかなければいけない。で逆にね、閉じる時が来るということは今は空いてるんです。空いてるということは出入り自由なんです。今だから皆さんイエス様を信じてね、狭い門から入りました。天国の道を歩いています。でも今空いてますから出ることも可能なんです。閉まったら入ることも出ることもできません。でも開いているうちは出入り自由なんです。だから一緒にね、イエス様を信じていると思っていても気づいたらその門から出ていた。そしたら天国に行った時に、あの人来てると思ったのにいなかったというあまり嬉しくない驚きがあるわけです。今日あなたは大丈夫でしょうか？天国には驚くことがあります。一つ目はいないと思っていた人がいるという驚きです。2番目にはいると思っていた人がいないという驚きです。そして3番目、どんな驚きが天国にあるでしょうか？それは自分が天国にいるという驚きです。今日の御言葉をもう一回読んでみましょう。3、はい。人々は東からも西からもまた南からも北からも来て神の国で食卓に着きます。ルカ13の29。はい、世界中から集まる。その中に自分もいるんだという驚きです。神の国で食卓に着きます、ね、天国のパーティーに参加できるという意味ですけども、そこで神様に会えるんです。イエス様に会うんです。そして聖書の中の有名人ですね、皆さんどんな人を思い浮かべますか？ノアだったりアブラハムだったり、ダビデだったりソロモンだったりペテロだったりヨナだったりね、そういう人たちも会うことができる。また、信仰のね先輩たちにも会うことができる。ソウルサーファーのねベサニーにも会うことができるね。彼女まだ生きてますけどね、アメリカ行かないと今会えないんですけども、天国にはそこでも会うことができるわけですね。そしてね、いろいろ聞けるわけで、ヨナさん魚の中どうでしたか？体とか溶けていかなかったんですかと聞けるわけですよ。ペテロさん、湖の上を歩く時どんな気持ちでしたかって聞けるわけですよね。この食卓に着きますという言葉は、もともとはね、横になるっていう、英語で言うとリクライニングする、ね。昔は横になりながら食事をしていたんですけども、リラックスする場所ですね。私はある時ですね、東京から大阪まで夜行バスに乗ってね、いたことがあるんです。でその時にやっぱり夜ですから寝たいのでリクライニングシートを倒そうと思ったんですけど、なかなか倒れないんですよ。で一生懸命しか戻ってくるんですよね。でおかしいなと思って後ろを見たら、後ろに座ってたお姉ちゃんがね、もううずくまって私のこの背もたれを蹴ってるんですよ。蹴ってて押さえてるわけです。それ以上倒れないようにもやってる。で間違いなく起きてるんだけども寝たふりしてるんですよ。で聞こえないふりしてね。でも何回もやったけども倒れないからしょうがないからね、リクライニングしないまま、東京から大阪までね行ったんですが、全然休めませんでした。
でも神の国はちゃんとリクライニングできます、ね、リラックスできるわけです。全ての悩みやまた不安から解放される安心の場所です。楽しみの場所です。こんな素晴らしいところに自分は来ていていいのかと思うようなところ、こんな素晴らしいところに自分が招かれていたんだという驚き、びっくりが天国ではあるんですね。私たちの生活を振り返ってみるとき、神様に喜ばれることばかりではないと思います。神様が喜ばれない生活、習慣あると思うんですよね。神様が喜ばれない言葉を発し、神様が喜ばれないところに行き、神様が悲しむようなことをしてしまうこと、イエス様を信じてクリスチャンになってもあると思います。でもそんな私たちをイエス様は許し続け、導き続けてください。イエス様は全ての罪と呪い、全ての罪の呪いと罰を処理するために十字架にかかってくださいました。それは私が過去に犯した罪や失敗だけではない、今、そしてクリスチャンである今、クリスチャンであるこれからも犯してしまうであろう全てのことを許すために、解決するために十字架にかかってその解決を与えてくださった。私が天国に入れるのは、神の国の食卓に着くことができるのは、私たちが立派だからではありません。イエス様のおかげです。私が地獄に行かないで済むのは、私が悪いことをしてないからではありません。イエス様のおかげです。神様の基準では私たちは悪いんです。神様の基準では私は罪人です。地獄にいなければいけないもののはずなのに天国に来ている。これが天国での最大の驚きです。そしてその一番の驚きを私たちは体験できるようにと今日ここに招かれているんです。天国には3つの驚きがあると言いました。いないと思っていた人がいる驚き、いると思っていた人がいない驚き、そして自分がそこに入れられているという驚きです。実はこの3つの驚きがあるって言ったのはジョン・ニュートンという人だと言われています。このジョン・ニュートンというのは皆さんご存知のアメージング・グレースを作った人です。驚くばかりの恵みという賛美ですね。彼は自分がイエス様を信じ救われたこと、そして天国に入ることを思った時に、それは驚くほどの幸せなんだ、天国は驚くことばかりなんだと告白し、その賛美を作りました。私たちもその思いを持ってこの信仰の歩みを進んでいきたい。狭い門を通り天国までの道を歩み続けていきたいと思うのです。そしていい意味でたくさん天国でびっくりしたいと思うんです。驚くばかりの恵みね、今貸してますか？驚くばかりの恵みなりき、もうびっくりするような恵み、幸せ、プレゼントなんだ。好みの汚れ、自分が本当に罪人だ、悪いもの、天国に入れないものだって気づいたら、なおさらそれは驚くほど嬉しいこと、楽しいことなんだ。天国に行くとき、御国に着く朝、4番ね、御国に着く朝、天国に着く朝、いよいよ高く、もっともっとこの素晴らしい驚くプレゼントをくれた神様を褒めたたえたい、感謝したい。今日私たちも神様に対する感謝、そして天国の驚きをもう一度思い起こしながらこの賛美を歌いたいと思います。じゃあ1番から賛美しましょう。